オリジナルを終わって第2位につけている村田です。村田光弘がこれから最後のフリーに入ります。スピードに乗ってきます。黒いコスチュームでまとめた村田です。ちょっと軸がぶれましたか。大技トリプルルッツ失敗。しかしこの人のジャンプは非常に高いんですがね。そうですね、今回はあの膝の故障でですね、思うように練習ができなかったと彼は言ってますけどもね、はい、これは素晴らしいトリプルサルコです。連続して出ましたジャンプシークエンス。最初の大技トリプルルッツは失敗しましたけども、なかなか意欲十分じゃないですか。そうですね、もうジャンプのキレはピカイチですね。はい、今のはダブルアクセルでしたけども、軸がぶれても高さがありますので。そうですね、もう空中で立て直すことができますね、スローパートに入りました。本人が言うように練習不足ということはややスタミナに不安があるということもあると思うんですが、後半のあの追い上げの時にどういう演技を見せるかですね。そうですね、はい、今年は世界選手権だけではありません、オリンピックの代表の座がかかっています。持ちこたえました。彼の得意のトリプルループなんですけどもね、なんといっても右膝に故障がありますので、飛ぶのに一苦労ですね、はい、サルコですか。そうですね、はい、これはなかなかシャープに決まりました。今のはトリプルトーループですね。はい、とか最後まで頑張ってほしいですね。そうですね、ちょっともう右膝が曲がんなくなってきましたね。大きな動きを入れます。このあたりのステップどうですか。キレはまあまあだと思いますけどね、はい、最後までスピードが落ちないのがいいですね。はい、必死に頑張ってますね、残りはもうわずか。ダブルアクセル決まりました。173cmの大柄な体をいっぱいに使いました。もう全部スタミナを出し切ったという感じの村田光弘の演技でした。いや、よく頑張りました、はい、意欲が出てましたね。スローでこれ振り返ってみましょう。最初のこれはトリプルルッツですね、はい、この大技の失敗はありましたが、最後まで本当に気力で頑張り抜きました村田光弘です。
男子の優勝争いをご覧いただきましたが、オリジナルからトップを守っていた鍵山が見事に逃げ切りで2連勝を飾りました。村田が第2位、谷内が第3位、期待の及川は5位という結果に終わっております。